こんにちは、あきらです。ということで今回なんですけども、〇〇するだけショットガンのエイムを良くする方法を解説していきたいと思います。はい、ということで今回の動画はショットガンエイムが悪い人に向けてショットガンエイムを良くするためのコツを一つ紹介していく動画になるんですけど、マジでね、エイムが悪い人は今回紹介するこの1個だけでいいんで、これを絶対にやってほしいなっていう内容になっております。今回紹介するコツをできてなかったら、ショットガンエイムっていうのはマジで一生良くなることはないんで、大事な場面でショットガン外して負ける人だったり、ショットガンのダメージが低い人はこの動画を絶対に最後まで見ていってください。そして今回の動画が面白かった、ためになったという方は、年内2万人を目指してますんで、よかったらチャンネル登録、高評価、コメント、通知オンお願いします。それでは早速解説していきたいと思います。クリエイターサポート AKIRA285、 よろしくお願いします。はい、ということで早速解説の方していこうと思うんですけど、一応今回の動画の内容はショットガンエイムを良くするためのコツを一つ紹介していく動画になりますんで、目次としてはこういった感じになってます。まず最初にショットガンエイムが悪い人の理由っていうのを解説させていただきまして、その後にショットガンエイムを良くするためのコツを実際に紹介していこうと思います。なのでこの動画を最後まで見ていただければ、絶対にねショットガンエイムを良くすることができるんで、よかったらね最後まで見ていってください。いやマジでね、今回話していくコツっていうのはそんだけ大事ってことを最初に伝えておきたいです。ということで今回も、いつもの恒例行事、みんなのコメントを読むコーナーやっていきたいと思います。早速1つ目のコメント、参考にしてみます、ありがとうございます。てか本田圭介やん、本田圭介見とるやん、ありがとうございます。圭介本田。次のコメント、やっと骨折治った、あきらさんの人生最大の怪我って何ですか、詳しく教えてください。これね、めっちゃ俺しょうもないんやけど、しょうもなすぎて多分ビビるレベルでしょうもないんやけど、俺多分ね月指、これガチ、あと捻挫とかね、捻挫と月指どっちがレベル高いかは、まあ、みんなの判断に任せるんだけど、まあ、俺は捻挫か月指どっちかですね。はい、次のコメント、先週テスト1週間だったのであまり見れてませんでした、ありがとうございます。かっこ小学生です。待って、ケンタロウ小学生やったん、初めて知ったわ俺普通に中学2、3年生ぐらいと思っとったから、なんかちょっと意外でした。でもいつもね配信とか動画のコメントくれたりする、めっちゃいい子です、いつもありがとう。次のコメント、ショットガンもうちょい弱くしてくれんかな、あーこれに関してはね、どうなんだろう、ショットガンのねダメージって結構最近上がったじゃないですか、あれに関してね俺は結構賛成派なんだけど、どうなんだろうな、サブマシンガンご利用しの環境をなくすためにショットガンのダメージが上がったって感じだから、俺は全然ありだと思う、まあ、みんなの意見もねちょっとできれば聞かせてほしいなと思います。やばい、死ぬ、生きた生きた生きた、あぶねー。よし、ということでまあ激激ピンチな状態だったんですけど、とりあえずねここでコメントを読むコーナーは終わりたいと思います。また次回の動画でもねたくさんコメント読んでいこうと思いますんで、また気軽にコメントの方よろしくお願いします。はい、ということで、じゃあ今から本題に入っていこうと思うんですけど、まあ、まず最初、ショットガンエイムが悪い人のね、理由を解説していこうと思います。で、一応このエイムが悪い人の理由っていうのは3つありますんで、早速1つ目から解説していこうと思うんですけど、1つ目はね、シンプルにそもそも狙えてないというお話になってます。はい。まあ、これどういうことかっていうと、建築バトルとか、まあ、こういった感じの敵と対面になった時とかに、敵の姿がなんとなく見えたからとりあえず撃っとこうみたいな、こういった感じで撃ってしまう人っていると思うんですけど、そもそもねショットガンを適当に撃ってしまってる人っていうのは、ショットガンエイムがかなりね悪い傾向にあります。なんかこういうことやっちゃうとね、ショットガンのダメージがたまたまでかかったり、たまたまカスダメだったりっていう感じの、ことが起きてしまうんで、非常にショットガンのね、ダメージ量っていうのが安定しにくいです。なので1つ目は、そもそも狙えてないというお話になってます。で、次2つ目を話していくんですけど、2つ目はね、焦ってしまって視点が荒れているというお話になってます。まあ、これ結構ね、まあ、ボックスファイトのこう張り替えての編集してショットガンを撃つ時とかに結構やりがちだと思うんですけど、こういった感じの編集プラスエイムをするっていう2動作あるんで、焦ってしまって視点がこういう風にねもうぐちゃぐちゃになる人って多いんですよね。で、結局その視点が暴れることによって、敵のことをちゃんと狙えずに、大事なショットガンの一発を外してしまうっていうねことにつながってしまうんで、焦ってしまい視点が荒れるっていうのも
理由の一つかなと思います。で、次3つ目の理由を話していくんですけど、3つ目はね、このレティクルに合わせる意識がないというお話になってます。まあ、レティクルっていうのはね、この画面の真ん中にあるこの白いね、エイムを合わせるための照準みたいなやつなんですけど、これを結局その敵に合わせる意識がなかったらエイムってもちろん当たらないじゃないですか。まあ、例えばね、この木を敵さんに例えるとしたら、エイムをこういう風に常に合わせ続けることができたら、ショットガンってバンって打ってあげるだけで簡単に当てることができるんですけど、このレティクルを意識せずになんとなくでね、敵さんをこの画面の中央に入れるっていうことをやってたら、いざね、敵がレティクルの中に入ってきた時もエイムが合わないんですよね。なので対面する時にこのレティクルを意識できてない人っていうのは、非常にショットガンのエイムが悪いかなと思います。はい、とまあ今説明したこの3つがね、ショットガンエイムが悪い人の理由というふうになってます。皆さんの中でもね、当てはまってる方いらっしゃると思うんで、これは絶対ねやめてほしいかなと思います。で、次は実際に、ショットガンエイム良くするにはどうすればいいのかって話をしていこうと思うんですけど、これ結論先に言ってしまうと、視点をあまり動かさずにレティクルに敵が入ってくるのを待って撃つというお話になってます。まあ、これだけ聞くとね、まあ、ちょっとどういうことってね思う方もいらっしゃると思うんで、まあ、ちょっとね分かりやすく説明をしていこうと思うんですけど、まあ、一番分かりやすいのはね、モサのキルクリップとかよね。モサのクリップとかをね見ていただいたら分かると思うんですけど、モサのキルクリップってこういう風になんか編集をして、なんか敵との距離がゼロになって、ここでショットガンを撃つってなった時に一呼吸置いて敵を撃つってことをねやってるんですよね。どんな感じかな。こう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 みたいな感じ。うん、でこれ逆にエイム悪い人はどうなのかっていうと、おお、めっちゃ撃ってくれ。逆にエイム悪い人っていうのはこうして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 こうみたいな、なんか最後のね一呼吸が置けてないっていう感じなんですよね。なので、まあこの最後のね、敵に対してショットガンを撃つ最後の瞬間ってあると思うんですけど、その最後の最後に一呼吸置けるか置けないか、これがねめちゃくちゃ大事になってきます。本当に一応僕の方でもね、分かりやすいクリップの方をご用意してますんで、こちらの方をちょっとご覧ください。まあこんな感じに、最後階段を編集した後って視点をあまり動かさずに敵がなんかジャンプして着地するのを待って撃ってるじゃないですか。こういうことをね意識してあげれば、本当にねショットガンのエイムっていうのはマジでね簡単に当てることができますんで、これをねマジでめちゃくちゃ意識してほしいなと思います。あれ？強い人かこれ。どこにいるこれ。えぐいや。なんで俺今の勝ったん。まあ、なのでね、まあ、ショットガンを撃つときっていうのは、視点をあまり動かさずにね、レティクルに敵が入ってくるのを待って撃つってことをね、意識してほしいなと思います。これだけで本当に、めちゃくちゃねショットガンのエイムっていうのは良くなりますんで、ぜひこれを意識してみてください。本当にこのたった一つだけで大丈夫になってます。いや、なんで勝つねんさっきから俺。まあ、ということでね、最後なんかすっげーなんかはちゃめちゃな展開にはなってるんですけど、ラストはねピクロで撮ってこの動画を終わりたいと思います。まあ、暇な方はねぜひ最後まで見ていってください。 OK。さあどうすかな、登るか。
とりあえずハイを取って。はい、ということで今回はね、丸々するだけショットガンのエイムを良くする方法を解説させていただきました。今回の動画が面白かったためになったという方はぜひチャンネル登録、高評価、コメント、通知音お願いします。ではまた次回の配信か動画でお会いしましょう。ありがとうございました。